こんにちは、こんばんは、ゲーム動画でいこうです。ウィニングポスト9 2021ライブ配信、始めていきましょう。今回は、2013年8月2週からのスタートとなります。夏競馬後半ということになりますね。いつも通りツイッチで配信しておりますので、ぜひ、ツイッチでご覧ください。チャット、コメント、アカウント、フォローお願いいたします。またチャット欄に、チャット欄には、YouTube と、Twitter、旧 Twitter、X のアカウントも載せます。コピペ。はい、載せましたので、ぜひアクセスしてみてください。よろしければ、チャンネル登録、アカウントのフォローもお願いいたします。ということで。では、始めていきましょう。まずは、ちょっと2周そばにいる船が勝ちましたね。キャンキャンは勝ってほしいけどな、どうかな。クイーンステックスは天野義太が勝ちましたが、ネクストエイジーバンダービルドハンデ、天野ラキスタ登場、一番人気。1200m ダート、短距離戦ですね。うん、3しかない。雑はミザールが一応ついてるけど、なぜか13番人気と全然人気ないんですよね。レース行きましょう。サートワー競馬場 G1 アルフレッド G バンダービルドハンデだと 1200m 電撃戦です。こちらアメリカのサラトガ競馬場から国際重賞競争をお伝えします。いよいよ発走です。スタートしました。各馬きれいに揃いました。さあ先手を奪うのはどの馬か。ナイサースターク前に行きそうです。プライベートゾーン、それに続いています。さらには天野ラキスタ、古豪ビーチトワイニング、その後ろプライベートゾーン、先手を取りました。サンライズカンディア、それに続きます。カウンターテニーさん、そのうちに続いています。その外からテープオーティー。さあ先頭はまだ1番プライベートゾーン、
天野ラキフタ、ほとんど差がありません。間を挟んでナイサースターク、3番手天野ラキフタ、いい位置です。さあここからどうか、日米王者意地のぶつかり合いだ。プライベートゾーン伸びがたりないな。前に迫る天野ラキフタ、残り 200m、 先頭はプライベートゾーン残り 100m、 一気にサンライズカンディア、サンライズカンディアかわす。先頭はサンライズカンディア、一着でゴール。二着にはどうやら天野ラキスタ、勝ったのはサンライズカンディア、見事な勝利です。先頭を抜け出すのは意外ともたもたしてて粘ったんだけど一頭かされちゃいましたね、ラキスタ。自分がちょっと心配です。さあホイットニーステークス天野キャンキャン、2番人気か、1番ゲーモンデュード、これは強い、ちょっとかないそうにない。地方交流住所分含めたらまだ金札行ってない気がするんですよね。しくじったかな。このまま行きましょう。ダイジェスト。サートワ競馬場 G1 ホイットニーステークスダート 1800m です。最終コーナーをカーブして直線コースに入りました。クロストラフィック先頭。さあゲームオンデュード一気に来た。あと 200m。さあ先頭は今度はゲームオンデュード。2番手はアニマルキングダム。先頭はゲームオンデュード。1着でゴール。2着にはどうやらアニマルキングダム。勝ったのはゲームオンデュード。見事な勝利です。ペメント、エルハッシュステークス天野グー、2番人気、ダメっぽい。ダイジェスト、こちらもダイジェストですね。ロイヤルデルタ、ジュフルビクトリー、キスシルエットラカ、先方変えられます。このままで差しでいきましょう。ダイジェスト、デルマー競馬場 G1 クレメントエルハッシュステークスダート 1700m です。最終コーナーをカーブして直線コースに入りました。ラブ&プライド先頭、前に迫るロイヤルデルタ、残り 200m を通過して、先頭は変わってロイヤルデルタ、2番手はタウンシェイド、ロイヤルデルタ、この馬で決まりか。ロイヤルデルタ強い強い、ロイヤルデルタ圧勝ゴールイン。2着はタウンシェイド、3着にジョイフルビクトリー、勝ったのはロイヤルデルタ、見事な勝利です。伸びの遅すぎた。8着厳しかった。小倉城特別天野アンドルド、これ2勝クラスですね。一番人気しかないな。いくら万世だからといって、ね、あでも前走2着なんですけどね、なんでこんな人気ないんだ。ダイジェスト行きましょう。小倉2勝クラス、小倉城特別芝 2000m です。短い直線に入って、先頭を伺う勢い、後続かどうか。エアトゥルース先頭、外から天野アンドロイド先頭、インパラトール迫る、インパラトールかわす。先頭はインパラトール、1着でゴール。2着は天野アンドロイド、3着にサリタキャスト、勝ったのはインパラトール。惜しかったですね。パターンは結構つく、バレンパターン結構つくな。枠連もつきますよね、3連覆とか。
この日経オープンです。あんまりないな、飛ばしましょう。ミドルキックだったか。さあ、レパードステークスはクラブは凱旋スマホ一番人気です。うん、本州も本命一番人気ですね。ユニコーンステークスを勝っております。勝ってくれるでしょう。ダイジェストいきましょう。新潟 G3 レパードステークス3歳限定なんだ。ダート 1800m です。4コーナーカーブから直線コースに向きました。アウトジェネラル先頭、内からエイシンゴールド、残り 200m を通過して、先頭はアウトジェネラル、一気にベストウォリア。アウトジェネラル先頭横一線でゴールイン。これは大激戦です。大激戦のゴール前、果たしてどっちが勝ったのか。どっちとはこの馬が勝ったのか。これは際どい勝負。ゴールの瞬間もう一度 VTR で確認してみましょう。全部写真。スマホは7着でした。続いてエルゴステークスです。2頭出走、浜野エループ1番人気、片野インサイト2番人気と2番人気までを占めておりますね。クラブ馬の2頭、そのうち凱旋ジュピターが6番人気。2頭の一騎打ちムードとなっております。ライトラインか、一応引き掛けも上げとくか。あ、でもここまでいらんよな。インサイトは先方変えられますが、まあ変えずにいきましょう。ダイジェスト、札幌 G3 NM ステークスダート 1700m です。さあ直線に入りました。ここの直線は短い。天野エネループ先頭、2馬身ほどのリード、しかし後続の手応えもいい。一気にブライトライン、ブライトライン、わずかにブライトライン、体勢有利。そうだね、ワイネループ非常に能力は上がったが、本当に前線ばっかり。エネループは2着でももう獲得できるんだ。一応はそうか、ジョッキーの能力か。海外4レース、ジェンテヨンナだけは G3 ですが、これはライバル馬潰しです。2頭出てますね、ライバル馬が。賞金600万ですが、より得るものがあるってことですね。他の3頭はみんな G1 です。で、関谷記念、小倉記念が重賞。とか今んとこないな。ではまずアキスタン、あ、そうだ、そのままもうバレリアステークスで出るんだ。でキャンキャンが4着で南部杯ですね。マイル戦ちょっと微妙に短いんだよ。出たいけどな。どうよ、連勝あって G3 だから。あ、そう、これ行きましょう。これだったらなんとかなりそうだし。ダメですよ、ちゃんといいジョッキー乗せないと。あ、まあこの機種でもいいか。アマノグーはエースプレミューのか。まあそうですよね、現時点ではまだまだ力が足りなかった。
賢さいいっていうのは引っかかるな。何も獲得してないのはちょっと辛いかも。心力です。四方僕して挑むんじゃないかな。もうちょっとなんですけどね。ループがアイデオステークスにちゃった。出ないよね。ちょっと調子落ち出してきたな。で、5着のインサイトも、これは早く放牧に出さないといけませんが。からだとは思いますけどね。ピンスステークスはちょっと感覚空きすぎだろう。ジェネルーパーもう無理だろうな。あ、でも無理だな。2つの インサイトが1週以降シルステクスかな。ホコタル前いるからな。楽じゃないけど、6番の1頭か、塩山岳ですよね。頑張ろうだ。ハムノフィッツ、ソードダンサーステークスにオルフェーブル出走です。ブルウェーブル1番人気、2番人気、ライバルはリトルマイクとなっておりますが、117がチャンプペガサスか。まあ全然怖いですよね、普通に。追い込みっていうのもいや不安残りますが、勝つことはできるかレースです。サラトガ競馬場 G1 ソードダンサーステークス芝 2400m です。こちらアメリカのサラトガ競馬場から国際重賞競走をお伝えします。いよいよ発走です。
スタートしました。リトルマイク、これはいいスタートを切りました。綺麗なスタートを切りました。先手を取ったのは予想通りリトルマイク、オルフェーブル。どうやら後方からの競馬。もう一度先頭からプールナヨーク、先手を取りました。これに続いてリトルマイク、これに続くのがデイプリメラ、並んで3番ソードジューン、その外にキャビアとクイックリー、オレンジの帽子シルエットトゥーレ、その後ろ内からはゴールドスペクタキュラー、その外からウエストファリアスウィース、さらにはサマンサナイサー、その隣にジャンプペガサス、その横にアステロイドコンプトン、すぐ隣にスクラッチワンダー、すぐ後ろにギムレットドリマー。この辺りで各馬第1コーナーにかかります。先頭から最後方までおよそ10馬身、よどみのない展開になりました。最後方にオルフェーブル、各馬鮮やかな芝生の上をかけていきます。もう一度先頭に戻りましょう。漆黒の馬体プールナヨーク、依然として先頭、並んで9番リトルマイク、そして大きく離れてキャビアとクイックリー、この位置です。その外にシルエットトゥーレ、並んで14番ウエストファリアスウィース、ソードジューン、そのうちに続いています。その外にサマンサナイサー、並んで6番デイプリメラ、内からはゴールドスペクタキュラー。この辺りで各馬第3コーナーのカーブに入ります。さあ先頭はまだ1番プールナヨーク、リトルマイク、ほとんど差がありません。間を挟んでキャビアとクイックリー、3番手最終コーナーをカーブして直線コースに入りました。日米王者意地のぶつかり合いだ。先頭変わってリトルマイク、差は3馬身、後続の手応えもいい。あと 200m、 オルフェーブル追い上げてきた。オルフェーブルさらに突き放します。2番手はリトルマイク、オルフェーブル強い強い、オルフェーブル圧勝ゴールイン。2着はリトルマイク、3着にアステロイドコンプトン、世界の強豪を相手に見事な勝利を収めました。オルフェーブル、まさしく日本が世界に誇れる馬です。リトルマイクを差し切って、勝利を収めました。オルフェーブル、フェニックスステークス、ミッキーアイル、2番人気、2歳戦なんですね。さあミッキーアイル、どこまでやってくれるか。一番人気はメッカズエンジェルですね、隣。まあ、ここの状況では材料が少なすぎて、どの馬が一番強いのかっていうのはわからないです。ひとまずレースで証明しましょう。カラ競馬場 G1 フィーニックスステークス、芝 1200m 電撃戦です。こちらアイルランドのカラ競馬場から国際重賞競争をお伝えします。いよいよ発走です。スタートしました。好スタートを決めたのはメッカズエンジェル。おっとストーンマウンテン出遅れてしまいました。ダッシュよく飛び出してメッカズエンジェル鼻に立ちます。その後ろからはアステア、ね、ノーマも上がっていく構えです。ストーンマウンテン後方からの競馬、先頭に戻りましょう。先手を取ったのは TK ビジョン、アステア、そのうちに続いています。その外からカーペンターフェイス、好位置をキープしています。ミッキーアイル、その外にエルファスラーオーシャン、内からはニジーン、内からはアイボリーアーリエル、その外にジェットスキーグリップ、内からはメッカズエンジェル。残りあと 400m、 長い直線、ここからどうか。日曜王者の争いだ。さあ先頭に立ったのはカーペンターフェイス、残り 200m。 ミッキーアイル押し屋上取ってる、でもまだわからん。2番手はミッキーアイル、メッカズエンジェル先頭だ。メッカズエンジェル1着、なんとか2着って感じですね。ミッキーアイル勝ったのはメッカズエンジェル、見事な勝利です。
まあ、頑張ったとは思うんですけどね。さあ次はゴントービーロン賞、ジェンティルオーナイスが一番人気ですが、ガンエクセル潰しのために出てます。131、ガンエクセルは95しかない。まあ素直にもうダイジェストでいきます。最終コーナーをカーブして直線コースに入りました。ダンエクセル中終わってきた。先頭外からジェンティルドンナ、一気に簡単に完しました。さあ先頭は今度はジェンティルドンナ、2番手はダンエクセル、ジェンティルドンナ、この馬で決まりか。ジェンティルドンナ今ゴールイン、段違いの強さです。2着はセイクリッドホールズ、3着にクエスタースターク、ジェンティルドンナ見事な勝利です。海外の馬にも引けを取らないその実力を遺憾なく発揮してくれました。ダンエクセル4着だったんですね。さあ次です。ジャックル・マロア賞、アマノアラフォー一番人気か、本当かな。103しかないやん。110を超える馬はいません。出るかどうかって言ったら不安しかないですね。先行はまあ先行は全然悪くないからこのままでいきましょう。レースです、ドービル競馬場 G1 ジャックルマロア賞、芝 1600m マイル戦です。こちらフランスのドービル競馬場から国際重賞競争をお伝えします。いよいよ発走です。スタートしました。ディシデント、好スタートを切りました。綺麗なスタートを切りました。ダッシュよくディシデント行きました。続いて前へ行くのはアマノアラフォー、さらにはレックレスアバンダン、2番ヒアカムズウェル、その後ろディシデント先手を取りました。少し離れてマウントカントリー続いています。内からはプラントゥール、その外からアンプラマックスジーン、コーラスマッチャー上がっていきました。その外にシーカーダブルス、アプローチルイ、そのうちに続いています。その外にミステリーソロ、内からはドロールサーブル、その外にワードファインド、内からはジフタルトトーク。少々スローペース、後方の馬は届くでしょうか。その隣にキングズバーンズ、さあ先頭は依然として9番ディシデント、2番手はアマノアラフォー、絶好の手応えです。ヒアカムズベル、3番手アマノアラフォー、いい位置です。先頭を捉えにかかります。日本と世界意地のぶつかり合いだ。アマノアラフォー先頭、外からプラントゥール先頭、残り 200m プラントゥール伸びてきた。プラントゥール関西そう、いや粘ってないか、関西だ、惜しかった。2着はアマノアラフォー、3着にシーカーダブルス、勝ったのはプラントゥール、見事な勝利です。思った以上に粘れましたね。さあフェニックス賞です。クラブバー凱旋 LCC、 LCC ってなんだ本当ネタ。1番人気はベルズブルーフとなっております。2番人気ウィンドダンブル、凱旋 LCC は3番人気です。ダイジェストいきましょう。小倉2歳オープン特別フェニックス賞、芝 1200m 電撃戦です。さあ短い直線に入って、ここからが腕の見せ所、凱旋 LCC 先頭、1馬身から2馬身引き離す。2番手はウィンドタンブル、凱旋 LCC 先頭だ、凱旋 LCC 1着、2着はウィンドタンブル、見事に勝ちました。凱旋 LCC ベルズプルーフ敗れました。ようやく3着争いといったところでしょうか。
続いてコスモス賞カタのアドベンチャー、3番人気アマノテルマエの4番人気、1番人気ハッピースプリントですが、エンシェンシグナも人気ですね。さあ先方変えられます。2頭とも、まあ、このままでいい、2頭ともいいんじゃないかな。ダイジェスト、札幌2歳オープンコスモス賞芝 1800m です。短い直線に入って後続は届くかどうか。アマノテルマエーロ先頭、さあハッピースプリント一気に来た、後方から一気に肩のアベンジャー、アマノテルマエーロ降臨、2着にはどうやら肩のアベンジャー、3着にハッピースプリント、見事に勝ちましたアマノテルマエーロ。1番人気、3番人気でしたが、1番人気、2番人気を占めました。次です、アソステークス天野ドラッカー吉野、吉野か、10番人気、あーまあでもオープン特別でも全然走ってないので、3です。だから厳しいかもな。オールデンカフェ、ちょっと控えてみますか。ダイジェスト、小倉オープン特別アソステークスダート 1700m です。短い直線に入って後続は届くかどうか。サンビスタ先頭、突き放しにかかります。いや、いいところ来てるよ。2番手は天野ドラッカー、あーでも差し切るまでは至らない。サンビスタ1着、2着、2着にはどうやら天野ドラッカー、3着にメーデイヤ、見事に勝ちましたサンビスタ。さあ、関谷記念です。片野頑張ろうが2番人気で出てきますね。1番人気はディサイファ、これは強い、本州も本命だ。頑張ろうはジャパンダートダービーに出てるんだけどな、あれ芝はダメとかじゃなかったので、ハインブラックイングまで。さあ頑張ろう、先方変えられますが、差しで行ってみよう。ダイジェスト、新潟 G3 関谷記念芝 1600m マイル戦です。さあいよいよ直線の攻防、ハレンブラックヒル先頭、残りあと 400m、 長い直線、ここからどうか。ハレンブラックヒル先頭、しかしその差はわずか、粘り込めるか。残り 200m を通過して、ね、ディサイファさらに突き放します。2番手はオリーブセカンド、先頭はディサイファ、1着でゴール、2着は微妙です。1番人気に応えましたディサイファ、見事です。アンバロアはなんと8着。次です、小倉記念アマノフィッツ登場です。アマノフィッツ1番人気、クラブは凱旋岩駒も5番人気出てますね。アルキミです、これはもう勝てるでしょ。アドマイヤラクティ、ダイジェスト、小倉 G3 小倉記念芝 2000m です。さあ直線に入りました、ここの直線は短い、猫パンチ先頭、しかしその差はわずか、粘り込めるか。アドマイヤラクティ抜けた、一気にアマノフィッツ、アドマイヤラクティ、アドマイヤラクティ1着、2着は微妙です、見事に勝ちましたアドマイヤラクティ。なんか最後ついてきたんですが、2着前に届いてるのかな、届いてましたね、離さですが。その3着は凱旋岩駒でした。
そして4頭出しで3頭ですね。それは尻尾穂の一角か3番手クブルーキトゥンポイントオフエントリーは強いな。厳しいですブルーレイ。さあこちら天の丸森が1番手の評価ですね。そしてビルシーナ天の海ザルと続いております。天のヘビロテが北九州記念に出走となります。さあオルフェーブル次は確かに京都大賞典は妥当かな。収放牧してから決めましょう。凱旋門賞行かせてもいいよな全然オルフェーブルだったら。次ミッキーアイル惜しかったな。いい線行ってたと思うんだよね、まあ、攻めだからな。これで、あ、結構育成値上がってるな。いいかもしれない。復活三周だったら。なるほど。行ってみましょう。まずジョッキーは竹豊で、一周放牧です。で、ジェントヨーナ。中品馬か、オルフ。それはどうかな。19戦15勝。G1 10勝。ちょっと、これはもう、ライバル馬の、いるレースに出ます。10月1周がある。他今のところライバル馬のいるレースには誰も出てない。ここかな。じゃあカルパーニアサンセットがいるや潰しに行こう。あ、トボタン、これダートだ、ダメだ。ダートは出られない。
と形勢ブライトラインがいるけど、ブライトラインはまあいいや。これもと毎朝間あたりですね。ホイールキャッチャーがいる。ホイールキャッチャー出てもいいかも。ホイールキャッチャーじゃない、毎朝間出てもいいかも。出しましょう、毎朝間。そしてアラフォアスプリンターズ、まあ分からんでもないけどな。いい線まで行ってるんだよな。もうちょっとなんだよな。一旦二周放牧、そっから判断しましょう。決断しましょう。でドラッカーが惜しかったよな。ただオープン特別走れます。次はミヤコステークスらしいが、でも馬が組んでレース出たい。かつラジオ日本賞、これいきましょう。あ、違う、なるほどね。まあわかる。でアベンジャーがなでしこ賞言ってるけど、まだ一緒ですよね。ん？ダートもい、あ、ダートもいけんのかっていうか、ダートの方が合ってるやん。で結構出場限られるんですよね。全然ダートの出番がない。これはちょっとつらい。ダートないやん、ほんと。ここぐらいしかない。JBC2 歳優勝ぐらいしかない。あと、海外行ったとしても、一番距離が長いのが、ここぐらいだもんな。多分無理でしょう。オープン特別を勝てないんだもん。てかこれだったら、あの、普通に タナス賞までないんだ。ちょっとこれはいかんな。まあなでしこ賞でしゃあないかなとは思うけど、頑張ろうが、微信分配か、調子落ちるよね。二周放牧、レフィッツが、小倉記念2着だな。2着ばっかりだな、ほんと全然。まあ
フットマステークスは71キロ。ここですね、はい。承知出してる。ビバリーディステークス、アマナーリエッティ出走1番人気、2番人気、レイアットザスパ3番人気、ステファニーズ・キトゥはいずれも強い馬です。118か、決して安心できませんね。しかも、人気の他にとは人気あるんだよ。闘志があるんだよな。ゲームセーバーも怖いですね。ではレースです。アーリントン競馬場 G1 ビバリーディーステークス芝 1900m です。こちらアメリカのアーリントン競馬場から国際重賞競争をお伝えします。いよいよ発走です。スタートしました。ザッツアスクワートル、コースタート、ネバーテンダーフット。この馬もコースタートを切りました。ダッシュよく飛び出してネバーテンダーフット、花に立ちます。その後ろからはザッツアスクワートル、この馬も上がっていく構えです。さらにはレイアットザスパ、漆黒の馬体、メディシャンサバナ、その後ろレイアットザスパ先手を取りました。間が空いてノーカゼ、内からはアメリカンドロール、並んで5番ダントル、その横に IC キャリー。この辺りで 1,2 コーナーの中間点を通過。アマノアリエッティ後ろからになりました。その隣にステファニーズ・キトゥン、その外からスナークエピセット、オレンジの帽子、ガイドブックライズ、その後ろ、これに続いてデイムセイバー、しんがりからレーンストリート。各馬がターフの上を駆け抜けていきます。もう一度先頭に戻りましょう。 G1 4勝レイアットザスパ依然として先頭、並んで3番ザッツアスクワートル。ここで各馬第3コーナーのカーブに差し掛かりました。さあ先頭はまだ9番レイアットザスパ、レイアットザスパさらにリードを広げます。2番手はザッツアスクワートル、ちょっともたもたしてるぞ。この位置から届くのか。最終コーナーをカーブして直線コースに入りました。レイアットザスパ、そんなに粘りがない。残り 200m を通過して、どうだ。先頭は今度はステファニーズ・キトゥン、ステファニーズ・キトゥンだ。動かないな、これ。わずかに動かない。1着、2着にはどうやらアマノアリエッティ、3着にレイアットザスパ、勝ったのはステファニーズ・キトゥン、見事な勝利です。アリエッティ惜しくも2着。ライバル馬にやれました。アリントンミリオン、アマノブルーレイです。3番人気、101しかない。無理でしょこんなの。ポイントオブエンドにビッグブルーキットン、無理だ。アラバマスモーク、こんな奇襲策で行くしかないけど、その奇襲策は決して得じゃないんだよな。先行策だけやっときましょう。ダイジェスト、アーリントン競馬場 G1 アーリントンミニオン芝 2000m です。
最終コーナーをカーブして直線コースに入りました。残り 200m を通過して日本と世界意地のぶつかり合いだ。どうだ、粘ってくれ。粘り込みを図ります。天野ブルーレイ、いいんじゃないの。天野ブルーレイ勝った。天野ブルーレイ1着2着はポイントオブエントリー、3着にビッグブルーキトゥン。世界の強豪相手に見事な勝利を収めました。天野ブルーレイ、まさしく日本が世界に誇れる馬です。3周年でブルーレイ勝利です。3周年じゃないかも、サイバーと勘違いした。あ、これであと一つですよ。ブルーレイ久しぶりの勝利です。こうやったらもう決めてもらうしかないよな。さあ、ジャンロマネ賞、天野 AKB 一番人気34、モキマカルタとサッチャーザフーが当たりだろうな。まあでもプリマカルタでしょうね、最大のライバルは。先行策悪くないと思います。レースです。ドービル競馬場 G1 ジャンロマネ賞、芝 2000m です。こちらフランスのドービル競馬場から国際重賞競争をお伝えします。いよいよ発走です。スタートしました。各馬揃ったスタートです。さあ先行争い、何が行くんでしょうか。ペイスピケニーさん前に行きそうです。クリームシェシューン、それに続いています。さらにはグレイマウントカインド、12番リーフブランシェ、その後ろペイスピケニーさん先手を取りました。すぐ後ろにムーンウェーブ、プリマカルタ、すぐ後ろオレンジの帽子、天野 AKB、 いい位置につけました。いい位置ではありますね、天野 AKB。 その後ろからはイベリアブラッシュ、その隣にイントレピッドジャボット、内からはビューティーパーラー、ピンクの帽子ステディサージュ、その後ろサッジャー、そのうちに続いています。並んで10番グレイバース、すぐ後ろにザフーガ、最後方にスペクタキュラーフール。各馬鮮やかな芝生の上をかけていきます。前の方からもう一度 1000m を通過しました。ここまでほぼ平均ペース、展開への影響はなさそうです。先頭から最後方までおよそ10馬身、よどみのない展開になりました。7番ムーンウェーブ、レースを引っ張ります。リードは1馬身から2馬身、リーフブランシェ、それに続きます。前はムーンウェーブ、2番手はリーフブランシェ、3番手に天野 AKB、 絶好の手応え天野 AKB。 さあ先頭に立とうとする。最終コーナー、さあ粘り切れるか。天野 AKB まだ来てんぞ。もう日本と世界意地のぶつかり合いだ。最後の追い比べ、先頭は天野 AKB、 残り 200m。 あーでも粘りそう、意地を見せる。受けそう。2番手はプリマカルタ、天野 AKB、 先頭は天野 AKB、 勝ちました。プリマカルタ、3着にビューティーパーラー、世界の強豪相手に見事な勝利を収めました。天野 AKB、 まさしく日本が世界に誇れる馬です。今週は、本日はですね、自家製サーバイを買ってってますね。リッツゴーターキーと天野なっちゃん。さあ、北九州記念に天野ヘビロテ出走です。1番人気、2番人気サンカルロ、キューチムード。ダイジェスト、小倉 G3 北九州記念、テレビ西日本賞北九州記念、芝 1200m 電撃戦です。短い直線に入って後続は届くかどうか。天野ヘビロテ先頭、リードは2馬身から3馬身、2番手はサンカルロ、とてつもない強さ天野ヘビロテ、強い強い天野ヘビロテ、圧勝ゴールイン。2着はセイクレッドレーブ、3着にサンカルロ、1番人気に応えました天野ヘビロテ、見事です。1分6秒3です。超高速タイムや。涼しい顔で勝ちましたね。
さあ札幌記念です。4頭出し、その中で1番人気アマノトゥルース、2番人気アマノマルモリ、2番人気アマノウミガル、3番人気アマノマルモリとなっています。4番人気にクラブはビルシーナ、5番人気カタノヤマガールとなっております。本市はアマノウミザルですね。ビルシーナもいますが、4というが前に行く馬が少ないな。ウミザルが前に行くべきだろうな。では行きましょう。ダイジェスト札幌 G2 札幌記念芝 2000m です。さあ短い直線に入って、ここからが腕の見せ所。天の海猿先頭、内から天の丸森先頭、2番手は天の海猿、天の丸森、天の丸森粘った1着、2着は天の海猿、3着にビルシーナ、見事に勝ちました天の丸森。海外遠征なんと6レース全部 7レースだ、全部 G1 です。パノリッキートレブも出てますからね。ライバル対決、アプリマカルタイとライバル関係が成立した。ニコニコ、少し、お待ち、1、2分ほどお待ちください。
お待たせいたしました。ということで、はい、8月を5週なので、同手決めですね。まずテルマイルは、なるほどね、ちょっと2歳ステークスか、まあ距離が長いですがないからな。ダートはダメだからな。で、10月1週以降になりますからね。そうなると結構選択肢が限られてくるんですよね。こことかか。でもここ出すんだったら、あ、まあいいか。ここ出してもいいや。ガードだもんな。だからここ出しましょう。圧倒的に不向き言われてるし。当然これ放牧ですよね。でキャワタンです。メイヒルステークス、本当こそは勝ちたい。ムキアイル、ヴィンセント・オブライエン、本当こそは勝ちたい。同じこと言ってる。片野維新が今週出走です。オープルステークス、その後は放牧ですね。すみません、C プラス。シーンは？ん？ダートはまあいいのか。フラフランはない。B プラスだから悪くはないですよね。アベンジャーは？本当になでしこ賞でいいのか？でも出るレースがないからな。だから、これに仕方ないんじゃないかって判断ですね。で、遠心光のデビューが近い。これが今週デルマオークスに出るあと2勝です。これで、札幌記念を勝ちました。マノマルモリです。3歳馬なんだ。まだそう考えると面白いですよね。楽しみです。ローズステークスいいでしょう。まあありだと思います。やっぽよがちょっと調子が悪い。だから小倉日経オープンに出るんだが、で小倉日記、コパの日記が今週出走。でこれってあ、ダメだ。まだ一勝しないとダメです。これが 0.5 勝分ですから、これ取って初めてということになりますね。で、タニタが単調ステークス。コーチが悪い。単調ステークス本当にいいの？まあいいのか。こだまでしょうが、セントライト。地デジカが、参照してついにオープンに登ってきました。札幌記念に挑みます。アンドロイドも、あ、2勝クラスか。正面をかけて診療を特別に挑みます。ジェンティル女が受賞か。マイジョーカーへ。でそしてアリエティが3勝か。これで惜しかったな。
ここ3連勝したのにそこから伸び悩んで、まあ、とはいえまだ覚醒です。まだ諦めないです。ミロテはもうここしかないっていう感じですよね。行きましょう。スピードあるんだよな。視界が毎朝間に向けてっていう感じです、クイーンステークスを勝ってます。トラッカーも調子上がらないんで報告しとくか。どうしよう、報告でいいんじゃないかな。ゴルシゴルカマン、ゴルカマンっていいの？ゴルカマンじゃないような気がするけど、まあ勝って調子上げたいし、覚醒だからまあいいか。ミザルが天秋か。ミザルは一勝してもうしておりません。まあ、距離適正が結構限られるんでそこら辺が厳しいな。柔軟性が、はやぶさこちらですね。 G2 か。軽音がこれで8勝目、切り札確定。ああまあ万能で達成してるのか。マガール腰を上げてるんだけどな。マイガールがオープントークで勝てるかどうかっていうレベルが厳しいよな。ツイッターはオルカマー。インサイトもいいし、まだこれちょっとしんどいな。確かに iPhone か、これでしょう。 iPhone は11勝なんで金札確定しております。カレンちゃんですね。カレンちゃんも金札確定です。そこで戦闘類出ようとしています。そばにいるネガサンチャリオット少し落としてますからね。そばにいるネガ、これ金札いってるわ。次がトゥルース。クーガー、インスプレユード、フルレはオルカマーですが、ちょっと疲れが心配。あと一勝なんですよ。あ、オルカマー行ってる場合じゃないや。これオルカマー回避、ちょっとローテを決めないとね。一周放牧したら、これが10月の2週になるはずだ。凱旋門賞は無理なんで、コーフィールドカップとかか。10月の1週だと、ダートも行けるのか、ブルーレイ。行くしかないじゃないですか。1S、もう行きましょう。ちょっと疲れ心配ですが。一周ですが放牧します。
で、ラキスター出る。残り子は凱旋門賞に出る。スポニーがパシフィッククラシック。アキャワンとモード。これが最上位さあ、ハープスターが新潟日産ステークス出ますね。さあ、52キロか。頻尿に恵まれた感はあるな。から見るんじゃなくて馬から見るしかないな。勝ってほしい馬。クルスはまあ無理だからな。丸森が当たらねえか。丸森育てますか。アイルの方がいいかも。行きましょう。スピード値が上がります。勝負根性も高いですね。さあ、アメリカのホープフルステークス、パパノエシン登場、一番人気90しかないですけどね、まあ、このリーティングは当てにならないです。さあ、先方は、まあ、このままでいいでしょう。エース行きましょう。サートワー競馬場 G1 ホープアメリカホープルステークス、あと 1400m です。こちらアメリカのサラトガ競馬場から国際重賞競争をお伝えします。
いよいよ発走です。スタートしました。勢いよく飛び出したのはタイディングスディライト。綺麗なスタートを切りました。ダッシュよく飛び出してタイディングスディライト花に立ちます。その後ろからはソレオアップス、この馬も上がっていく構えです。さらにはエレサルーズ、無敗のルースレスソリディティ、その後ろ先手を取ったのはタイディングスディライト、少し開いてスマーテンヒル、その隣にペスサピール、その横にフルバスシンデレラ。ここで各馬第3コーナーのカーブに差し掛かりました。先頭は依然としてタイディングスディライト、まだ粘っています。2番手はソレオアプス、間を挟んでテスサピール、3番手片野維新、この位置から届くのか。後続集団も追い上げにかかります。維新は先頭はタイディングスディライト、日本と世界意地のぶつかり合いだ。外だ。タイディングスディライト先頭、2馬身から3馬身引き離す。ソレオアプス必死に追います。この差は果たして縮まるか。1頭なんか強い馬がいる。あと200メートル、距離がないぞ。もうゴールだ。先頭だ。届かない。タイディングスディライト1着、2着は片野維新、3着にタバランド、勝ったのはタイディングスディライト、見事な勝利です。なんと大番狂わせ。次です。バレリーナステークス、アマノラキスタ1番人気。ラキスタ104なんで、67のマイミスオーレリアには全然及びません。厳しいです。逃げ、あーでもここまで行くしかないのか。ダイジェスト、サートア競馬場 G1 バレリーナステークス、ダート 1400m です。最終コーナーをカーブして直線コースに入りました。日米王者の争いだ。マイミスオーレリア先頭、ラキスタ残り 200m、 一気に後半が抑えかかってきた。2番手はアマノラキスタ、マイミスオーレリアでなる。マイミスオーレリア、マイミスオーレリア1着、2着はアマノラキスタ、3着にバイラマ、勝ったのはマイミスオーレリア、見事な勝利です。さあ、トラバースステークスに、コパノリッキーが出走いたします。1番人気サイウチ枠を引きましたね。おまけに136ダントツですが、パリスマイスもまあまあ強い。まあこれオックスボとかイツマイラッキーデーとかライバル馬が多いんで潰すチャンスです。レース行きましょう。サナトガ競馬場 G1 トラバースステークス、ダート 2000m です。こちらアメリカのサナトガ競馬場から国際重賞競争をお伝えします。いよいよ発走です。スタートしました。上海ボビー好スタート、綺麗なスタートを切りました。ダッシュよく飛び出して上海ボビー花に立ちます。その後ろからはオックスボー、この馬も上がっていく構えです。さらにはコパノリッキー、13番ゴールデンセンス、
その後ろ、大方の予想通り先頭に立ったのはコパノリッキー、これに続くのがイッツマイラッキーで、ベラザのすぐ後ろ、さらにはリクライニングジーニアス。この辺りで各馬第1コーナーから第2コーナーへ向かいます。青の帽子ドリーミングオブジュリア、その後ろ、その横にカミラシャントゥ、すぐ後ろに TK ウッドマン、その隣にアポリネアスイーテスト、すぐ後ろにボブズフェーム、その外にパレスマリス、最後方にオックスフォードディーバ。各馬砂煙を上げてかけていきます。もう一度先頭から絶対王者コパノリッキー、依然として先頭に立っています。リードは1馬身から2馬身。この辺りで各馬第3コーナーのカーブに入ります。先頭は依然としてコパノリッキー、2番手はゴールデンセンス、間を挟んでイッツマイラッキーデイ、3番手あんまり来ないですね。コパノリッキー逃げ切れるか、後続集団も追い上げにかかります。あ、むしろ13番の馬の方がいいぞ、勢いが。日米王者の争いだ。コパノリッキー先頭、まらない、前に迫るゴールデンセンツ、ゴールデンセンツコパノリッキー先頭、残り 200m を通過して、先頭はコパノリッキー、来ている。コパノリッキー先頭、コパノリッキー先頭だ。何とか粘った。コパノリッキー1着、2着はゴールデンセンツ、3着にパレスマリス、世界の強豪を相手に見事な勝利を収めましたコパノリッキー、まさしく日本が世界に誇れる馬です。勝ちました。 G19 連勝。さあ、この3頭を打ち破りましたね。さあ、続いてデルマオークスです。トレブ出走します。トレブ1番人気、2番人気トゥーマッチサイクロトロン、3番人気がシンフォニーマイソング。そんなに強いメンバーじゃないだろう、これいけると思います。レースいきましょう。デルマ競馬場 G1 デルマオークス、芝 1800m です。こちらアメリカのデルマ競馬場から国際重賞競争をお伝えします。いよいよ発走です。スタートしました。ポンと飛び出したのはトレブ、綺麗なスタートを切りました。ダッシュよく飛び出してトレブ鼻に立ちます。その後ろからはトゥーマッチサイクロトロン、この馬も上がっていく構えです。さらにはプリムラオミューズ、漆黒の馬体サードリング、その後ろ先頭はなんとトレブ、場内ドッと湧いています。これに続いてシンフォニーマイリング、ダッシングカレッジ、にそのうちに続いています。シューマだったな、この馬。嘘だろ、前行く馬多いのになんで。その外にルースレスラック引っかかった、その外からエモリエント、さらにはシュアース、すぐ後ろにキッティングカルパーニア、その後ろにカリズマティックテキサス、最後方に TK エクセレント。各馬がターフの上を駆け抜けていきます。もう一度先頭から12番トレブ、依然として先頭です。並んで9番プリムラオミューズ、そして大きく離れてエモリエント、この位置です。前はトレブ、ここで先頭が入れ替わりました。プリムラオミューズ、トレブ2番手に控えました。間を挟んでルースレズラック、3番手さあトレブ逃げ切れるか、れんのか、これ最終コーナーをカーブして直線コースに入りました。日米王者意地のぶつかり合いだ。トレブ先頭、持ったままだが差が広がる、広がる、残り200m を通過して、後続はまだ後ろ、残り 100m、 てない。とてつもない強さ、これは圧倒だ。2番手はエモリエント、トレブ1着、勝ちました。トレブ完勝、2着はエモリエント、世界の強豪を相手に見事な勝利を収めました。トレブ、まさしく日本が世界に誇れる馬です。かかりながらっていう感じもしましたけどね。 G17 連勝です。これ金札リーチ、
さあ、次がパシフィッククラシックです。玉のつぼみ2番人気1番人気ゲームオンリュード7位な。ダイジェストでいきましょう。ニューマルキングダムか。先方控えてみましょう。ダイジェスト、ベルマー競馬場 G1 パシフィッククラシック、あと 2000m です。最終コーナーをカーブして直線コースに入りました。ポートランド先頭、後続とは3馬身以上。これは決まりか。残り 200m を通過して一気に後続がやってきた。一気にゲームオンデュード、ポートランド先頭だ。ポートランド、ポートランド1着、2着はゲームオンデュード、3着にアニマルキングダム、勝ったのはポートランド。見事な勝利です。さあ次、ヨークシャーオークス片野慶恩登場。1番人気127、他110を超える馬はいません。スノーフェアリーですね。まずライバルはスノーホワイト中落 L。 ではレースいきましょう。ヨーク競馬場 G1 ヨークシャーオークス芝 2400m です。こちらイギリスのヨーク競馬場から国際重賞競争をお伝えします。いよいよ発走です。スタートしました。勢いよく飛び出したのはスピナーラック。綺麗なスタートを切りました。ダッシュよく飛び出してスピナーラック花に立ちます。その後ろからはバラードナターシャ、この馬も上がっていく構えです。セイクリッドアミーラット後方から、もう一度先頭から見ていきましょう。先手を取ったのはスピナーラック、すぐ後ろにオークセール、さらにはヘザーカール、並んで足毛の馬体、パーキングイーグルス、プロトライアムファント、この馬もこのグループ。すぐ隣にバラードナターシャ、これに続いてアローナックル、その外からアンファールドアグリー、片野慶恩、この位置です。その外にオープルカリム、内からはアインウェルファー、青の帽子ラピスアドマイヤリング、その後ろスノーフェアリー、すぐ後ろその後ろにブライドルアンガール。 1000m を通過しました。少々スローペース。後方の馬は届くでしょうか。先頭から最後方までおよそ10馬身、よどみのない展開になりました。その後ろにミッドナイトサンシャイン、最後方にセイクリッドアミーラット、各馬鮮やかな芝生の上をかけていきます。もう一度先頭から16番スピナーラック、依然として先頭、2馬身から3馬身のリード、少し離れてオークセール続いています。その隣にバラードナターシャ、少し間が空いてパーキングイーグルス、その外にアンファールドアグリー、プロトライアムファント、そのうちに続いています。先頭は依然としてスピナーラック、2番手はオークセール、バラードナターシャ、3番手最強女王片野慶恩、まだ後ろ、この位置から果たして届くかどうか。日曜王者意地のぶつかり合いだ。スピナーラック先頭、残り 200m を通過して、ここで先頭変わってアローナックル、2番手は片野慶恩、スノーフェアリー迫るアローナックル、1着、2着にはどうやらスノーフェアリー、3着に片野慶恩、勝ったのはアローナックル。見事な勝利です。パワーさあ、ドービル大商店です。天野はやぶさ1番人気です。107、ニアンドルが107、そんなにレベルが高いレースではないが、問題は馬場の適性ですね。ここは先行策は有利ですが、果たして勝つことはできるかと思ったダイジェストですね。 G2 なんで、ドービル競馬場 G2 ドービル大商店芝 2500m です。
最終コーナーをカーブして直線コースに入りました。天野はやぶさ先頭、しかし後続との差が縮まってきました。このまま踏ん張り切れるでしょうか。残り 200m を通過して2番手はリラリアブルマン、ミアンドルかわす、ミアンドル先頭だ。ミアンドル1着、2着は微妙です。勝ったのはミアンドル、見事な勝利です。なんとか2着をキープ。さあ、トキステークスとなります。これは飛ばしていきましょう。新潟日産ステークスです。1番人気クラブバハープスター、もう1頭クラブバいます。ライセンステマ4番人気、2番人気オートイスピード、3番人気ウィンフルブルームとなっておりますが、ハープスターグリグリですね。2歳のレースか。さあ、ダイジェストいきましょう。新潟2歳 G3、 新潟2歳ステークス芝 1600m マイル戦です。4コーナーをカーブして、さあこれからです。ウィンフルブルーム先頭、残りあと 400m、 長い直線、ここからどうか。ウィンフルブルーム先頭、前に迫るハープスター、残り 200m を通過して、さあ先頭は今度はハープスター、2番手はサングレアル、ハープスター、1着がハープスター完勝、2着は微妙です。1番人気に応えましたハープスター、見事です。スカイツリーデビューです。残念な地理時間除外になってしまった、悔しいです。海外3レースですね。モリエント、お、柵越えイベントです。シーキングザパール12、顔がセシルネールさんだ。あ、よかったですね、ハープスター。銅もらえた。嬉しいですね。ラッキャビア最上位。高レーバーから天野キャンキャン、何部杯か一周放牧した方がいいかな。今週かレース、なんで一周放牧で、エネループがつぼみはなのね、なんでありますね。メンバー軽いから出てもいいんだけど、まあまあ、
やばいなこれ。まあ、でも出るしかないもんな。でも一周放牧したらこれダメなんだろう。この方はスプリンターズステークスですが、スプリンターズは多分出ない。しんどいな、もう。マイル戦。平成杯か。クルスもいるけど。セントールがある。カレンちゃんいるんだ。どうなんだろうな。まあ、いいか。僕だけしときましょう。こっちには出ない。出るとしたら、ステークスだろうな。一応、こんな感じで。この方はしときましょう。で次、iPhone はホレショーです。11勝ですか。カレンちゃんがセントールステークスね、いいのかな、いい、いいんじゃないかな。そばにいるのがサンチャニオット。そばにいるのが9勝を挙げてるが、クルースが頭ハンデなのかな。ってますが、やっぱりここで凱旋門賞出ないとダメでしょ。あ、まあこっちでもいいのか。潰しにかかるっていうのは、やっぱり凱旋門賞出たいですよね。行きましょう。二頭出し。だとちょっと長いんだよな。マイルか18が一番いいけど、あ、どうかな。強い、無理。ここに出ましょう。シャドウウェルターフマイル。インサイトは放牧中。英語は
でもこれで金。だけどここでまあ毎朝刊っていう選択肢はないよな。ライバル馬を潰しに行くレースです。やらなきゃいけないのは行きましょう。一番勝ってません。このマクスオールカマーじゃないのかな。児玉でしょうが一緒もしてない。フェシブ杯長いな、このワイトクは。スイッチコライトも長いしな。まあまだ2800万しかまだない。ならば応募特別でいいんです。次には9月4週だな。怖い？シウス？シウスでいいのか。シウスもったいないな。マジョニポーションはレースがいる。ここぐらいしかないのか。エニファー、エニファー行こう。距離大丈夫なんですよね。
んでセントライト出ればセントライト、Cか。で、アイポヨはもう、いやー、出荷所はちょっと厳しいだろう。ローズステークスは丸森がいるが、行ってみるか、シオンステークス。ちょっと距離長いけどな。キャリアのワンホール欲しかったよな。でスカイツリーのえ両対応は名前に総投資は両対応で、初戦ダレイ戦の横山になっているか、横山今のとこしときましょう。ちょっと早いですが終わります。はい、見ていただいてありがとうございました。今回は8月の2週か8月を5週、お送りいたしました。次回からいよいよ秋競馬です。ぜひご注目お願いいたします。今回の配信ツイッチでお届けいたしました。ツイッチアカウントフォローぜひお願いいたします。プリーズマイツイッチアカウントフォロープリーズ。チャット欄に YouTube のアドレス記載してます。 YouTube ぜひチャンネル登録、動画の高評価お願いいたしください。またこの動画のアーカイブを YouTube で2日後26日、午後9時21時からプレミア公開いたします。そちらもぜひ YouTube でもご覧ください。 This Live Archive My YouTube Channel プレミアライブアップロード2 days afterMy YouTube Channel チャンネルサブスクライブド&グッドボタンプリーズ。そして旧 Twitter である X のアカウントを持っております。こちらもチャット欄にアドレス記載します。ぜひアクセスお願いします。 X のアカウントのフォロー、リポスト、いいねもお願いします。 TwitterX My アカウントプリーズ Visit and Follow and Reposteグッドボタンプリーズ。ウィニングポスト9/2021ライブ配信をお届けいたしました。ご視聴いただきありがとうございました。ゲーム動画でいこうでした。